台風発生情報の前倒しなどを検討します。台風に対する事前対策や防災対応などに役立てるため、気象庁は有識者による検討会の初会合を開いています。台風になりそうな熱帯低気圧について、今は発生24時間前にしている発表を前倒しすることや、円形で表している風速25メートル以上の暴風域を実態に近い形にすることなどを議論します。気象庁は年内か年明けに中間取りまとめをし、来年6月頃に結論を出すとしています。